こんばんは。ウェザーニュースキャスターの眞家泉です。明日3月12日火曜日の全国の天気です。明日は前線を伴った低気圧が北海道の東の海上に進んでいく見通しです。北海道は雨や湿った雪が降り、風の強い状態が続きます。特に道東エリアでは大雪や暴風雪、着雪に注意が必要です。また東北エリアは日本海側を中心に雨が降り、傘の出番がありそうです。東日本から西日本にかけては太平洋側の地域を中心に日差しが届いて穏やかな空となります。ただ日本海側の地域では雨降る空が続きそうで、傘の出番がありそうです。その他日本海側だけでなく、瀬戸内ですとか京阪神エリア、また名古屋などでも雨の降る時間がありそうです。お出かけには雨具があると安心です。明日の気温は日中は高いところが多く、西日本、東日本など日差しが届くところではぬくもりも感じられます。そして北海道は明日も雪降る空ということで、寒さ感じる一日となりそうです。また特に九州ですとか四国、近畿、そして関東では明日は花粉の飛散量非常に多くなりそうですので、万全の対策をしてお過ごしください。以上、12日火曜日の全国のお天気でした。